はい、お羊座の皆さんこんばんは。アストロカウンセラーのターラです。いつも動画のご視聴ありがとうございます。今回は8月13日の日食から月末までの星の解説とタロットリーディングさせていただきます。よろしくお願いします。早速いきますね。はいはい、じゃあ一緒に見てみましょう。お願いします。はい、まずソードのページ逆、カップ4逆、ラバーズ、タワー逆、カップページ、そしてソードの5、そしてカップ10、気をつけることや対策がペンタクルスの3の逆とワンドクイーン逆とオラクルはデビルの逆です。なんでしょうね。なんでしょう。まずちょっと星の話ですが、やはり8月13日の日食って結構エネルギーが強いんですよね。まあ普通に考えると太陽が隠されてしまうっていうのかな、地球から考えると。やっぱり太陽のエネルギーが地球に届かないっていうのは、それだけエネルギーがちょっと低下しやすいので、眠たくなったりとか、なんとなくだるいなって感じる方が多いっていう風な統計もあると、そういう資料もあるんですけども、まあただ、その外側の世界でこうガンガンに表現するだけじゃなくて、一回その日食っていうのは一回ちょっと光を遮断をして中を整えて、もう一回カーテン開けてもう一回新しくいくよみたいな、そんな感じなので、何かこうカーテンを敷いてる間にこうセッティングを変えるみたいな、そんなイメージなんですね、私の中では。でこの日食って次の日食までのテーマっていうふうに言われているので、次の日食が2027年の2月になります。なので約半年間どんなテーマがあるのかなっていうことなんですけども、そういう視野で見た時に何か大きなものを手放すなっていう感じがすごくあります。カードで見てもね。星で見るとその自己表現だったりとかレジャーとか恋愛とか、すごく楽しいこと、自分の人生を自分で作っていっていいんだよ、楽しんでいいんだよ、企画していいよっていうようなところに宇宙の流れは、星はすごく応援しているので、そんな風に自分が自分に許可をして何かをクリエイトしていくということを前提にした時に、何か心理的なブロックを外さなきゃいけないんだなっていう感じが出てますね。はい。そしてもう一つね、8月の11日、もうすでに火星という惑星が蟹座に入っているんですね。で、火星っていうのは戦っていく力とか、こうバイタリティとか勇気とか切り開いていく力っていう風に使われるんですけど、それが蟹座に入ることによって、お羊さんは何かから突き動かされるみたいな、何か自分の中の、ある人は怒りかもしれないし、ある人は情熱かもしれないし、なんか自分の中にある何か感情的なものが動いて、こう何かを作っていけるっていうのかな、何かに着手することができるみたいな感じがあるんですね。で、この火星が蟹座にいる間っていうのは9月28日までありますから、約丸々1ヶ月以上は何か内側で燃えているかもしれないということですね。その燃えてる原動力となって外側の世界に反映させていくっていう感じでしょうか。そして8月23日以降は太陽が乙女座に入るので、お羊座さんにとっては、じゃあ日常生活整えましょうとか、コツコツやることやりましょう。自分が担当している役割を、はい、やりますみたいな、そんな感じですね。そして8月28日が月食になります。月食っていうのも満月のすごく強いバージョンみたいな感じなので、とても、一番感情的には揺さぶられやすいんですけれども、ただそんなことはないとカードでは出てるんですが、要するに8月28日って、すごくインスピレーションも高い時だし、なんかこうイマジネーションとかね、すごく膨らむんですけれども、同時に自分のやることはこれだっていう現実的な一歩、地に足つけた行動っていうのと、イメージっていうものがすごく引き合う。でもそれって、自分のイメージしたものを現実化させていくための一歩を進んでいくみたいな、そんな感じなんですよね。私たちが生きていく時ってやっぱりマインドっていうか、イメージする想像力と、その現実を作るこの肉体とっていうのがあるので、肉体をちゃんと整えますみたいな、そういうのもあります。すごく目を向けさせられるっていうのかな。コミュニケーションはすごくいい時なので、助けてくれる人や刺激をもらうことはたくさんあると思うんですよね。そういう動きの中でカードを見た時にすごく思うのが、
やっぱ入り口がソードのページなので、なんか本当にまさに今からどうぞって、どうぞ好きにやってくださいっていううちの流れがあるんですけど、ご自身で何が自分のにとっての正解かっていうものをすごくこう考えていたりとか、疑っている。私は本当はそれじゃないかもしれないとかですね。なんかそんな感じですごくはっきりとした答えっていうよりも、こうじゃないのかな、ああじゃないかな、これが本当に正解かなっていう何か、れっきとした証拠っていうものを探しているみたいな感じかもしれませんし、あと少し前に、なんか気持ちがね、すっきりすることとか、いいことあったのかなと思うんですよね。まあ、これはもちろん7月の末から、流れ的にはすごくみんなの意識が上がるような、こう、なんか本当に意識がアップデートされていくような、そういういい流れの時なので、拡大していくね。なので、お羊座さんも何かこれ好きだなって思うことにを見つけたりとか、そのことに携わったりとか、ちょっとドキドキワクワクしたりとかっていうのがあったと思うんですけど、なんかその気持ちをそのまま膨らましていくことっていいことなのかどうなのかみたいな、そんな感じもあったり、本当になんか自分がやりたいことをやっていくには、やっぱりこれまでの自分っていうのを壊さなきゃいけないんじゃないかみたいな、そういうのもあったり、また昔の過去の感情の未消化な感情っていうものをなんか掘り起こしてきて、それをまず消化したいみたいになって、ちょっとこう掘り起こしてみるような、そんな感じもしてますね。あの時ああいう風に言われたのはどういう意味だったんだろうとか、あの時のあれは何だったんだろうみたいな、なんかそういう未消化な感情に触れていくっていうのもあるのかもしれないですね。ちょっと見てみますね。やっぱり何か自分の人生にとって理想とする形に、まあ全体大きな道筋としては自分のいい方向に向かってるんですけれども、そのためには何かを壊さなければならないって感じですよね。何を壊すんでしょうか。まあ一般的によくあるのは、こう、抱え込みすぎている仕事を手放すみたいな。じゃあ何をどうやって仕事を手放すのみたいなのもあるかもしれませんしね。でも何か、そうね、お羊座さんの中から湧いてきてる、その感覚から来るナビゲーションっていうのかな、なんとなくこっちな気がするっていうその感覚が、日常の雑務や責任やなんか業務に追われて埋もれていくみたいな感じがするので、やっぱり日常の何かを一回こう整理するとか、そういうのはいいかもしれませんね。で、こういう何か手放すよみたいな言われてる時ってやっぱり物理的に本当に何かを手放すのがいいんですね。いらないものを捨てましょうとか、靴捨てましょうとか、書類をきれいに整理しましょうとか、パソコンの中のいらないデータ消しましょうもいいですし、なんかそういう風に物理的にお掃除することはとてもいいと思いますよ。そしてその後ですね、カップのページということで、やっぱり時間をかけてゆっくりとここから育てていきたいな、このことに携わっていきたいなみたいな、なんかそういうほんわかした思いっていうのが出てきて、それを自分の喜びとして楽しみとしてやっていきたいなっていうのがあるんですけど、やっぱり何かにね、こ妨害されるっていうか、その妨害っていうのは誰か人ではなくて自分の思考なんですけどね。いや、こんなことやってちゃダメだとか、いやいや、そんなこと今更遅いよとか、なんかそういう自分のジャッジの思考が邪魔をして、いや、こんなことじゃなくてもっと違うことやるべきなんじゃないかなみたいな感じですごく頭の中でぐるぐるしてる感じがします。ただ、8月末って全体、こうやって近くで見ると、目の前のなんかごちゃごちゃしたことを、整理しなくっちゃとかいろいろ思うんですけど、もうちょっと広い視野でこう見た時に、今やっぱり8月の後半っていうのは、ものすごくこういい切り替え時なんですよね。電車で言うならね、乗り換えの駅みたいな感じで、どこに乗り換えますかっていう感じなんですけど、乗り換えするのに荷物が多すぎて、乗り換えられるかなみたいに言ってるっていう感じがするので、必要なものだけ持っていこうみたいな、必要なものは後からでも手に入れられるっていう感覚でいってほしいし、あとなんだか誰かを気にしてるんですよね、周りの人だったりとか。携わってきた人に対してのなんか裏切りにならないのかなみたいなのとか、すごく忙しいのに自分が仕事辞めるとか言ったら、この人に悪いなとかそういう感じ。まあでもね、いずれにしてもお羊座さんにとっては、その豊かな自分にとって心地いい人生への幕開けなんですね。この流れは全て。なので、ちょっとごちゃごちゃってなってても、頭の中が全部それは思考でしかないので、それを
整理していったり、いらないものを捨てていったりすることですごく満たされるんですよっていうふうに言われてます。で、何かさらに学んでいきたいみたいな感じもあるんですよね。ここでペンタクルの3とか、ワンドのクイーンとか出ているので、学ぶことがすごく楽しかったら全然学んでいただいてもいいですし、また、ただ単に知識を得るだけじゃなくて、やっぱり誰かと関わること、その教えてもらう人だったりとか、その勉強の講師、先生だったりとか、なんかそういう人と関わることもすごく楽しいみたいですし、なんか今はそれをすぐに仕事にっていうわけではなく、なんか自分が楽しいからやりたいんだっていうすごくなんかプレッシャーのない素直な喜びの中でやっていけるって感じがしますね。まあちょっとお仕事のこと見てみます。何から解放されるんでしょうか。やっぱオラクルがデビルっていうのは、本当によっぽど自分の中であったコンプレックスや縛られていたこと、本当になんだかちょっと苦しかったことなんですよね。それが解放するよっていうことなんです。お仕事で見たらペンタクルスの9、ペンタクルスの2、ペンタクルスの8、すごいですね。だから仕事に関しては書き入れ時って感じで、ものすごくお仕事はいくらでもあるし、やることも多いし、やろうと思えばいくらでも仕事になるしっていうことで、チャンスも来るし、目の前のやらなきゃいけない仕事も来るし、また別の話も来るみたいな感じで、もう書き入れ時って感じです。それを、いや、今はこういう時だからっていうふうに割り切って、やるのはいいと思います。でも、仕事を通しての喜びとか楽しいみたいなっていうよりも、とにかくこなさなきゃいけないみたいなのもあるし、新しい仕事への道筋っていうものが今開かれようとしてるって感じかな。その開かれようとしてる感覚と、まず目の前のこなさなきゃいけないことっていうものが同時にあって、それらをうまくコントロールしてる感じがしますよ。さっきの、全体のところで見たのもそんな感じなんですよね。仕事だけで限らずなんですけど、自分の新しく進んでいきたい道に対して、それは自分の感性から来る感覚で進んでいけるものなんですけど、これまでのやり方だったりとか常識でいくと、いやいやそれじゃダメでしょって言いたくなるようなこと、でもそれをスルッと抜けていくんですけどね。何かを一つ外すことでスルッと抜けていくって感じがします。でも仕事のとってもいい時なので、ぜひ頑張ってください。ちょっと人間関係見てみます。人間関係はワンドの3、太陽、ワンドの9ということで、関係性すごくいいです。もともと星で見ても、風のグランドトラインっていうね、ものをすごく3、7、11っていうハウスで組んでいて、とにかくなんでしょうね、バトンがうまく回っていくみたいな感じでしょうか。自分が発したことを誰かが受け取ってくれたり、誰かがまたそれを誰かに流して、それが巡り巡ってまた自分に返ってきてみたいな感じで、これもワンドの3っていうのはすごく遠くを見ている、将来を見ているというところで、誰かとの関係もこのまま育っていくのかもなみたいな感じだったりとか、焦りもないし、プレッシャーもないし、ただただいい関係みたいな、すごくこの人と関わってたら心地いいとか嬉しいとか自分らしくいれるとか、すごく応援されてる恩恵の中にある関係があるんじゃないかなと思うので、これって別に一人じゃないと思うんです。自分がもしかしたらこういう感じですごく明るくて、今あんまり人のことで悩んでないみたいな感じかもしれないし、その感覚がまた新しい人とのつながりを作っていくのかもしれないし、これまでちょっと離れていた人とかでも、もう一回またフレッシュにも全然問題なく、普通に関わっていけるっていうのもあるかもしれないし、とても明るいです。ただなんだか、もう少し何かを準備したいって感じもあるんですね。だから誰かとの関係をもし進めたいと思ってらっしゃる方は、もう少し何か自分で納得いく形に、なるまで、何かを準備したいんだなって感じがしますね。納得いくまで準備されたらいいと思います。ただすごく恵まれています。仕事もだし、人間関係もめちゃくちゃ明るいです。そして星の運勢もすごくいいわけです。ってなったら、
なんでここにデビルが出てるんでしょうか。これはものすごくいい流れだからこそ手放せるものがある。やっと次に行けるみたいな、なんかそんな感じかもしれませんね。どうでしょう。ちょっと最後にもう一枚オラクルカードを引いてみます。もしここまでの流れで何か良かったよっていう方は、いいねボタンやチャンネル登録やコメントで教えてください。ちょっともう一枚だけ聞かせてください。このデビルの逆ね。一番何を言われてるのか。はい。ソードの3の逆ということで、自分を責めるのはもうやめましょうって感じかな。もういつまで経ったって完璧な自分ではないわけで、不完全だからこそ愛おしい、不完全だからこそ完全なんだみたいな感じで、いつまでも至らない自分の何かをばっかり見つけて、それを何とかしようとしなくていいよって、もっと本当にもっとなんかもう仕事もだし、人間関係もだし、宇宙の流れもだし、もうそのままで本当にお羊座さんを守ってたり、認めてたり、温かく応援してたり、そのままいいよ進んで好きなようにやってよみたいな感じがあるので、それを止めてるのは自分のなんか気持ちだけ、マインドだけっていうか、思考だけなんですよね。いつまで経っても私はダメだとか、なんか他者に迷惑かけてるとか、そういう風な気持ちが自分を傷つけてる。もうそこから解放されましょうっていう感じで感じました。はい。ちょっと最後にもう一枚引いてみますね。はい。どうでしょう。これ、アンセスターズというカードが出ました。皆さんもこのカードを見て何かしらメッセージご自身で受け取ってくださいね。なんかご自身が生きていく上での目的をちゃんと応援してくれるご先祖様がついてくれてるって感じがしましたね。ちょうど思うんですしね。はい。ということで、ありがとうございました。いい時間をお過ごしください。失礼します。